大阪観光局は先月大阪に訪れた外国人観光客は164万7000人で、前の年の同じ月に比べ 5.5% 減少したと発表しました。中国の渡航自粛の影響が続いていることに加え、中東情勢の悪化で中東の航空会社が運航を見合わせたことなどから、ヨーロッパからの観光客がおよそ 12% 減少しています。予約状況を見ると、昨年に比べるとやはり数字が落ちておるのは事実でありますけれども、長期的には十分乗り越えられる。5月以降に関しては、中東の航空会社が運航を再開するものの、6月のホテルの予約は伸びていないということで、不透明な状況はしばらく続きそうです。